ちはやって。ちょっと待って、今木を入れるから。木を入れると違うの？木を入れて。火ついてきた。ね。やれて。もういい、ついたから。さくも触ろう。マシュマロ食べたい。じゃあもうちょっといっぱい火がついたら食べようか。そうだね。よし。さくこれね。あ、出てきた。いっぱい出てきたね。これね、危ない時まだ大丈夫。いやー。こういうふうに持つの？ないよね。出た。すごい火出てるでしょ。じゃあな、マシュマロやろう。マシュマロ持ってくる？あんちゃん吠えないよ。もう一回やるか。もう木なくなったね。で、ずっとパタパタ。火見ててね。あ。見た。ちょっとちっちゃくなるんだね。バビリービビリーブー。バビリービビリーブー。よいしょ。バビリービビリーブー。バビリービビリーブー。銀河に。本当だ、火できた。出たね。よし、じゃあひたくんは貸して。クッキーはない。今日チョコレート忘れちゃったからこれだけで。ちゃんと膨らんだら食べるんだよ。分かった？じゃあひたくんの椅子がこれで、ひたくんの椅子からこれにしよう。じゃあこれの中が上から。そうそう。膨らんできたらね。もうちょっとかな。
気づいて。じゃあうちはうん、大丈夫大丈夫。いっぱい入れたね。いっぱい入れちゃった。昨日の続き。今ここに平井ある。そうね。大きくなったかな。ちょっと焦げるかな。もうちょっとだね。そうだね。もういいかな。ちょっと食べてみてさ。まだ。高いね。いいよね。うん、もう食べれるよ。もうちょっと。マママシュマロ。ふわふわして美味しい。ママはね、さくが大好きのそれ食べてるから大丈夫なんだね。ひたくん。これも燃やしてみようか。なんで？だってこれさ、邪魔じゃない？これ置いてみようよ。でもネジも入ってるよ。ネジも入ってるけど、ちょっとこうやって置いてみるね。これでいいか、こうやって。どうなるかな、こうやってやったら。ママ、ほら大きいのやっちゃってみた。全然ちっちゃいじゃん。ひたくん、ちょっと邪魔しないで。ひたくん、ダメ、これ触ったらダメ。なんで？動いちゃうから。おお。ひたくん燃えちゃったよ、ほら。パパマシュマロマシュマロ。え？できちゃった。これをこうやってありがとう。ちょっとあっちでしょ。端っこの方がいいね。あ
て。一回見てみよう。うわ。お。多分フーってやってフーってパパいるあ、焦げちゃった今もう焦げちゃった。どうしよどうする捨てちゃうう。うん。うん。また新しいのつけるこれ難しいからパパやって。ああ。飲むよ。だからダメダメ触らないでカメラは動いちゃうからママ、見て、大きい。あったかいよ。あったかいよ。あったかい日だからね。よいしょ。もっと大きくしちゃうか。うん大丈夫やんなくて大丈夫だよそうだよね。しょくん今ね、カメラ見てんの。カメラはこうやって見ても大丈夫おお、見えるね。見えるの？なんかパパのね、手袋、パパの腕で見えたよ。じゃあいいよもうこれ食べていいよはい見せて。やって食べないなんで、あんちゃん。パパ、入れたマシュマロ、焦げてた入れたマシュマロはどんな風だよね。なくなっちゃったあ、ちょっとネジ見てるね。あんまり近くにいたら目に入るからネジももう焦げたね。ネジ焦げてもいいの？いいよなんで？もういらないから溶ける？溶けないなんで？後で出てくるか
こっちの下からうんだってパクパクいっぱい出てるよ。パパこれでキャンプやったら楽しいな。パパ次ね下にしよう。あれ下にしようか。全部燃えたらね、うんこの下のやつが燃えたらね、燃えてるよもう。もうちょっと休憩したらもうなくなる。ダメだ、このままにしとこダメだよね。これで嫌だ。うまいよね。じゃあね、なんか木の包丁で壊せば壊れない。メジャーだからメシメリティビケイこれまだ食べる？あと1個の忘れたのね。でもちっちゃいんだよ。あっちに行ったらもうダメ。こっちの方がやりやすいな。全然大きくならない。バランスを崩さないようにしよう。これとは美味しくないと思う。パパもうこれでいいかな。もう食べれるよ。もうちょっと。膨らんだからね。パパ初と美味しいことでしょ。ママ。パパのハンカチ、パパの。だから燃えてるの見える？うん。見える、白で見えるよ。
使わないから消していいよ。一回見て。こんな焚き火ちょっとね入れすぎじゃない？ダメダメ、触ったらダメって言ったでしょ。わお。なんか上の隙間ボワーっとな、上が見えないな。でもパパどうした？ほら。ほら上がとんがってるのあるから。でもとんがってるのが見えない。ピってオレンジだったんだね。ピってオレンジって赤なんだよ。人間が回ったらね、血も出てくるよ。これママの血、赤いの。パパ、今火多いでしょ？今火多かったら火ね、赤いのが出てね、オレンジのも出る。ここは網だよ。ちょっとイサクはマシュマロ1個食べるけど、みんなちょっとちっちゃくなったんで食べる。じゃあ小さくなったら食べる？今は食べないまだ。うん。じゃあ後で言ってね。うちわとかいい。いらないよ。火が小さくなったらうちは使う。でもイサク、だって今すごい火でしょ。パパ、石入れたら石焦げる？石焦げちゃうから入れないよ。なんで？石焦げたらだって熱くて取れなくなっちゃうから。なんで？これは火しか入れちゃいけないの。なんで？火は燃えるでしょ。石は燃えないの。石にね、大きい石、ああいう石でね、こすったらね、火出るよ。難しいからできない。やってみようか。なんで？できないからさ。できるかな？できない？じゃあやってみる一回。あれ？なんでボワボワ言ってたの？風が吹いてる。パパやってみて。今日ね、パパの会社の近くで雪が降ってたよ。なんで？こうやってやると火が出るんだけど、これは出ないよ。ほら、なんで？これは出ない石だ。
じゃあ大きい石出るの？ちゃんとした石は出る。木の出る石もある。じゃあこれは？これはダメ、普通の石だ。火打ち石っていうやつでなんか出ない。カチカチ山で、カチカチ山で使ってて。多分それら覚えて。ひたくんパチパチ飛んでくるから気をつけてね。ほら、目に入ったらこれ。ほら、これパチパチ飛んでくるから、お目目に入ったらもう目が痛くて痛くてしょうがなくなる。大きい石は？じゃあ鋭い石は？鋭い石。どうしようね。ほら、来た。ギロ大丈夫。もうちょっとこれをこうやってやるの。やっぱり多分ここがいい。ここ。最初この石したくんだここに持っていたんだよ。よーし。で爆弾みたいにやったら？で爆弾みたいに投げてやったら？なんだよ、カチカチ山みたいになりたいな。じゃあよーし、こうなったらあれ燃えないよ。よーし、いいから思いついちゃった。一回さこの木持ってやればいいんじゃない？パパ、この木割れる？割れないよね。じゃあ、包丁は？石でも割れない？さっきパパね、木でね、タタタやってたでしょ。それでやるんじゃない？ああ。パパってできないよ。こっちの木を持っていく。これどうやってなってんの？
ママのとこ行って。入んないこれ狭い。足から。
マシュマロ食べ。あ、パパ。パパやる？あ、時計見て。うん。マシュマロやる？うん、やる。これ何？これゴミ。これに出た分なの？火が出るやつね。はい、いいよ。あ、パンパンパンってやるの？やりづらい。もうそろそろね、火消えちゃうよ。もう真っ黒になっちゃったから。じゃあね、火消えなかったりね、火消えてきたらもうやめたらね、ひどくね、あっちの水で消したい。いいよ。水やらなくても勝手に消えちゃうから。いいの。だから消防隊やりたいの？じゃあ消防隊やるときは手でやるか。大きい？まだじゃない？消防車とマシュマロ食べるんだよ。そういうことになっちゃった。このぐらい？まだね。もうちょっとね。このぐらい？うん。もうちょっと。もうちょっと。大きくなったら食べていいよ。もっと大きくなった？そんなに大きくならないよ。このぐらい大きくなるの？もうちょっと。こんな風に大きく。いただきます。
ってるね。ピーピーなんかね、なんかカメラのついてる、ほら。あ、もう電池がなくなる。電池がなくなったらおしまいだよ。でもまだ見える。うん、もうすぐなくなっちゃう。電池なくなる？さっきもそう思ってた。じゃあこの色はいいのいいの、そのままにしといて。じゃあ明るいうちにかざしたら、今明るいからこれもかざした。なんで？明るいうちにかざしちゃう。ちょっとこれ石からしてきて、これあっちの方にちょっと。いた